こんにちは、トイズガオです。はい、前回ね、こちらの、スーパーミリプラオルホックホログラフィックカモフラージュバージョンを組み立てていきましたが、今回は、こちらの、メインの方のビッグボルホック、こちらを組み立てていきたいと思います。はい、ランナーの方は前回の動画でね確認したんで、まあ今回はねこのまま進めちゃいますけども、このセットで、前回はこれだけだったんですけども、今回はこのセットの中の、まずねこのガンドーベルとガングルーができます。これが、ロボからメカの方に変形も、まあ差し替えですけどもね、変形の方もできます。そして、ビッグボルホックの胴体というのがね、セットに含まれてまして、完成するとこのような感じになるんですけどもね、この腕がない状態で頭から足まではあるというね、これが完成しまして、あとジェットワッパーと、あとこの腕ですね。はい、でガンドーベルガングルーの方はこのように、はい、このようにね、まあ細かいパーツがいろいろあってですね、まあ若干の変形などもあるんですけども、でこの胴体のねこの部分が、ビッグボルホックの肩のところになるので、まあそれ以外はもういらないわけですね。なので、この辺のこういうのとかはね、こういう下半身が丸々余ったりしちゃうんですけども、はい、まあ変形もねこのように差し替えでできるんですけどもね、これもこのようにね下半身丸々使わないというね、あと腕の方も使わない、まあそんな感じになるんで、まあこのガングルとガンドベルはね多分もうビッグボルホックにしちゃえばもうほぼほぼマシン状態とかロボ状態にすることはないと思うんでね、なので今回ねこの作って最初に変形させるところでねじっくりと見ていきたいと思います。はい、それではまずねこのガングルーガンドーベルの方から組み立てて、ビッグボルホック胴体を組み立てていきたいと思います。はい、ということで完成したんですけどもね、今ここにあるのがガンドーベルとガングルーだけなんですけども、こちらにビッグボルホックの胴体とか腕とかあるんですけどもね、ちょっとこれ組み立てている途中でね気づいたんですけど気づいたというか、思ったんですけど、多分これの説明だけでもちょっと時間がかかりそうだなと思うので、今回はこのガンマシンの方の変形の説明をします。で次回こちらのねビッグボルホックへの変形合体をやりたいと思います。ちょっとね、こちらもね、割とギミックが多くてですね、説明するのが長引きそうなんで。はい、では、ガングルーの方から見ていきたいと思います。まあ、このロボ状態はね、かなりプロポーションが良くてですね、まあ、可動箇所も色々とありまして、で、このガングルーの場合はこのヘリコプターなんで、プロペラがね、あるんですけど、肩のパーツがね、プロペラと干渉するので、まあこの腕をね、こうぐるぐる回すっていうのはちょっと難しいかなと思いますけども、まあ足の方とかね、まあ、関節もかなりね、曲げることができるんで、いろんなポーズがね、取らせやすいと思います。足首の方もボールジョイントになっていて、立たせるときもね、床に足を設置させることができるので、安定してね、立たせることができます。はい。そしてガンドーベルの方もね、ガングルーと同じで、まあ可動箇所はね、同じように、この、まあ腕もボールジョイントになっていて、肘もね、曲げやすくて、まあこっちはね、プロペラがないんで、腕もかなり広範囲で動かせると思います。はい。足の方もガングルーと同じでね、
いろんな方向に曲げることができます。はい、それではね、ガングルーガンドーベルをビークルモードに変形していきたいと思います。まあ、変形といってもね、差し替えがいっぱいあるので、まずね、上半身と下半身を分離してですね、腕を肩パーツごと外して、プロペラとそのプロペラの元のところも外して、頭も外します。はい、このように、はい、で腕の方もですね、肩アーマーから外してですね、このように反対側も、はい、このようにします。まあ、ここまでバラバラにします。それからですね、こちらのこのヘリコプターの後ろ側のねパーツがありまして、あとですね、このビッグボルフォックの左腕、こちらを使います。これは手首パーツを外します。これがですね、まずですね、このこちらですね、下の方の穴にジョイントして、そしてこの専用のパーツで挟み込むように合わせまして、はい、そしてこのガングルーの肩のパーツを、この、ね、腕につながるこのジョイントをですね、こちらに曲げてしまう感じですね。この状態で、ここにジョイントします。反対側もこのようにしてジョイントします。はい、そしたら、この後ろのパーツをここに取り付けて、最後にプロペラを取り付けます。はい、これでガングルーのビークルモード完成です。はい、このね、この状態もプロポーションとしてはね、忠実に再現はされてますね。差し替えでね、この専用のパーツを使っているんでね、まあ忠実に再現されています。はい、まあ、通常はこの本編ではここがね足になるんで、もうありえない形になってますよね。これを足にするにはかなり無理があるんでね、これはまあ専用のこのこれだけのパーツで、やらなくてはならないということになったんでしょうね。はい、では続いてガンドーベルの方の変形をやっていきます。はい、こちらもまずね、上半身と下半身を分離して、腕の方も外して、頭の方はね、ここに収納するスペースがあるんで、ここを開いて前に倒して、そして閉じます。はい、そしてで、まあ、腕の方ね、これ外しまして、でこの足のところについているこの車輪を外します。はい、そしてこちらがね、ガンドーベルの専用パーツ。はい、ではこのね、上半身のパーツを、こちらのビッグボルフォックの左腕、こちらを取り付けるんですけども、このここにあるパーツを外しまして、このね、タイヤが小さくなっているパーツを取り外します。そして拳の方もね、取り外して、はい、この状態でこの下の穴にジョイントして、あ、向きが間違ってましたね、この向きです。この向きで取り付けて、シートを取り付けるとね、はい、そして両側をこの専用パーツで挟み込んで、
はい、そしてタイヤを取り付けます。はい、最後に肩のパーツを取り付けて、はい、これでガンドーベルのビークルモード完成です。はい、こちらは、このねスタンドのパーツが付いてるので、これにね後ろのタイヤを乗せてこのように立てることができます。はい、あとはこれはね変形ができまして、ホバーモードに変形することができます。はい、これでホバーモード完成です。これもかっこいいですね。月収でもね何回もこの状態が出ますけども、この変形するときがねこの下からのアングルでこのようにこういう感じでね変形する工程がね劇中で見られるんですけども、これがすごくかっこいいなと思いますね。はい、ということで、このねビークルモードにするとこのぐらい、余剰パーツが出るんでね、まあ、なくさないようにしなきゃならないんですけども、はい、まあなくさないようにするにはですね、まあ全部くっつけておけって話なんで、これ全部くっつけるとですね、はい、このようにね、なんとも不思議なロボになりましたけども、まあここまで余剰パーツを出さないようにはできるんですけども、まあ、とりあえずこのこれだけは余りましたね。まあこの状態だとねこのビッグボールフォックの腕がここに入っていますので、まあ、ビッグボールフォックを作るとこのねここのパーツも持ってかれるんでもうこの状態はねそんなに何回もできるというものではないと思います。はい、ということで今回はスーパーミニプラビッグボールフォックのガンマシン、ガンドーベル、ガングルーを組み立ててご紹介しました。はい、多分ねここまでじっくりとねこの2つを変形させるということは多分もうないと思うので、多分もうビッグボールフォックにした状態でねこの状態に戻すということはほぼほぼこの先ないと思われるのでね、まあ今回はねじっくりやってみました。まあこれはこれでねかなり、まあでも差し替えが本当多くてですね、あんまりこの面倒くさくてやりたくないというのが本音なんですけど、プロポーションとしてはねまあ劇中のものを忠実に再現しているので、まあこのロボ状態もビークル状態もね本編の状態にかなり忠実に再現されているんでね、まあ、とてもいいなと思うんですけどもね、まあやっぱ組み替え本当に結構ね手順がこう一旦バラバラにしてねまた組み直さなきゃならないっていうのがあるんで、であとこのビッグボールフォックのね腕も使わなきゃならないんで、まあ結構ねまあめんどくさいっちゃめんどくさいんですけどもね、まあやっぱコアなファンならね2セット3セット買ってねロボ状態ビークル状態も再現してさらにビッグボールフォックもね並べるという強者がいるかもしれないですけどもまあ僕は1セットで精一杯なので、まあ今回これでまあいろいろとねやれたので動画にね収めたのでまあ見たい時は後でね見返して楽しみたいと思います。はい、ということでね、まあ次回は、ビッグボールフォックの方変形合体をやっていきたいと思います。これもねかなりめんどくさいっちゃめんどくさいんですけども、ビッグボールフォックにしてしまったらもう多分ねこちらに戻すことはないと思うんで、まあ、とりあえずビッグボールフォックの方をまだ僕ね組み立ててからビッグボールフォックにはしていないのでもうかなりね楽しみなんですけども、はい、ということでね次回そのビッグボールフォック完成させていきたいと思います。はい、ということで以上トイズガオでした。ご視聴ありがとうございました。 Twitter もやってますのでそちらもチェックしてみてください。評価、コメント、チャンネル登録などもよろしくお願いします。それではまたねー。